試合前、私は何も言わない。試合前、私はほとんど指示をしません。理由は簡単です。試合当日に新しい情報を入れるほど選手は迷うから。出鼻を狙え、小手を返して打て、返し胴を狙え。そんな言葉は試合直前には必要ありません。試合は勉強する場所ではなく発表会です。稽古で積み重ねたものを出す場。だから私は試合中は見守ります。その代わり、普段の稽古で細かく指導します。試合で教えるのではなく、稽古で教える。それが選手を成長させる指導だと考えています。教える量ではなく、信じる深さが選手を育てる。決めるのは自分自身。考え方が変われば、一本も変わる。